折れてます。ただこれがいいらしい。折れた棒の何がいいんだよお前。いやめっちゃ首かしげてる。近い近い近い。何がいいんだお前らこれの。みんな好きすぎだろこれ。どう考えてもなあ、好きすぎてないか。あ、取れた。取れちゃった。取れちゃった。つかねえ。こういう系が好きなのかお前。みんな好きだねこれ本当に。何？どっち？来るの？来ないの？どっち？やば。